そうそう、ほら、はい、キミちゃん、はい。17歳の決意。私に特にない。きちんと喋らない。はい。でも別にそうだ、あの突き詰めよう、追い詰めようわけじゃないけど、でももう考えた方がいいね。あ、だけどあれやろ、何やったっけ、まあ、カナダに留学も今ってあの、あれだね。初めてのアルバイトじゃないけど、なんかほら、しょったろ去年、一昨年か。去年か。どうして思った、お金のありがたみを知る。あ、これぐらい働いて、これぐらいなんだなっていうのを分かって、自分は、要するに、そんな働きをらんのに、ちゃんとこう、住む家があって、普通に学校に勉強に行けて、で、別にほら。そこまで思ってない、労働はしてないや。けど、あ、で今、すごく、今の時間って、実は、贅沢な時間なんだなってこと、ちゃっと、あのね。その話をするとさ、また説教かよとか言うの。いや、これがね、親が話すと、そうなんよ。だけど、こんな、ちょっと第三者が話すと、少しはね。だけどね、ごめん、データでさ、私がぽちゃぽちゃ言ったこれ。ごめん、どこが言うとかだったっけ。ごめんね。で、これさ、とうとうさ、こんな大きさになっとった。うん、老眼対策で。あの、ほら、プラスになっとるわけよ。でもこれがほら、指がちょうどいいもんやけどさ。これがさ、ベッドに入ってまで見ようけいかんちゃん。もう、だから目で、あれでもう寝られんわけよ。ほら、だから、ね、そう。だけど、なんかほら、部活が終わった後の夏休みで昼と夜がひっくり返すみたいな。一方終わっちゃったらそんな状態になるじゃん、今。へぇ、休みでも早くね。いやいやいや、それが大事とって。それが大事とって。朝が制するっちゃやっぱ。てか、昨日とかさ、2、3時間髪の睡眠の状態で朝こう掃除しようと思って、ちょうどこう連絡があった時もう、貸し状態やったんだ。普通だったら俺がいいよってこっちパッて店に帰ってくれるけどさ、もう無理やったけど。ちょっと遅かったもんね。けど結局、いよいよしか行ってないやん。あの、ね、あの学校で。矢田さんが行くなら行く。ああ、だってね。うん、うん、そうね。じゃないと、あんまり分からん学年分かったらね、ちょっともう、だって、あと、写真アップされてたけど、ちょっと知らん子も多かったもん。うん、私たちが入った後の子。うんうん、まあまあ、それで知り合うこともあるっちゃろうけど、なんかね、なんかほら、私、なんか自分の話ばっかりしてしまうと、話持っててしまうけんさ、ちょっとこう。あの、いかんもんね、だけど、ちょっとあれかなと思って。あの、誰かこう話、要は、あ、でもね、小竹くんがね、今回の忘年会は、同窓会は来られるんですかって書いてあったけん、あ、まだ決めてないって言ったわけよ。まだ随分ちょっと、ほら、いけるって決めて、だから行けるように待っていけばいいっちゃろうばってさ、どうしても、なんかね、あの、この30日の予定ってさ、やっぱこう、ね、なかなかちょっと、で、だんだん、あ、行けそうってのが2日前の。その前に小竹くんから、なんか、小竹くんはなんか、私が行くなら行きたいみたいな感じのニュアンスやったわけよ。先輩来られるんですかって。ごめん、まだちょっと約束できんって言っとったもんだけどさ。お抹茶はあるよ。ああ、そうだ。あれは買ってきてもらおうと思ったんじゃん。花びら餅は買ってきてもらおうかなと、そこの角にあったり。でもそれお腹空いとっちゃろ、銀ちゃん。買ってきたよ。境だよ。うん。だけど、その前に本当はお昼が食べたいじゃん。じゃあ、セブンイレブンのおにぎりから買ってくる。怒るやろね、絶対。そうや、だって、その、花びら餅の前にさ、てか、あと、お昼食べてから来いよ。だって、この時間あとお昼や。車がないけんさ。いやいや、だけど、博多駅でご飯食べてくればよかったやん。そしたら、ゆっくりじゃあ、お茶でも、みたいな。今、お腹空いとってお昼なのにあれやん。どうするかい。出かけ出られんもんやけど、私は、ね。出られるってやったら、スーツじゃあ食べ行こうとか言うけどね。せっかく来たっけね、お茶をね。
うん、割れちゃう。お昼食べてなきゃ。来る前にお餅とか食べてきたじゃん、一応。軽めなもので、軽めなものでいいとか偉そうに。ね、そしたらさ、美味しく食べてこん。美味しくなかったけど、ちょっとラーメン食べてこん、あれやったら。で、その代わりに花びら餅が凍ってきてよ。どこにあるの？あの、角にお菓子の栄屋さんっていうのがあるけど。見たらわかる。じゃあ、高校生ぐらいでわかるやろ。だけど、パって、春町の駅の前出たら、あの、目の斜め前にセブンイレブンがあるけん、セブンイレブンじゃなくて、何とかこれが JR の春町駅。え、じゃあさっき降りたとこ？そうそうそう、そして今こう行ってこう行って、今うちはここ、うん、で、たらJR のところにこう戻るよね。そしたら、ここに栄屋があるけ。栄屋さん。ね。で、ラーメン屋さんっていうのはここのこと。で、ここがセブンイレブン。え、だからこの横行きだよね。そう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 。もう行っていい。そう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 。そうそうそう。うん。で、あの、お菓子の栄屋さんで買ったときは必ずレシートもらってきて。もう行ったらいいじゃん、一緒に行く。一緒に行くと思う。食べてくる？食べやん。うどん屋さんの方がね、まだね。うん、ラーメン屋さん。あ、じゃあなんか食べると。私はおにぎり。あ、本当。うん。ちょ、崩してきたら。でも、それ、両替もできるよ。両替したら。一緒におにぎり食べようか、じゃあ。あ、そう。あ、なんか食べる。ラーメン餅、うん、でもごめん、あれ、花びら餅は領収書持ってきてね。分かった。じゃあ、後ほど。何個入りのやつ？何が何が？花びら餅？あ、花びら餅も1パックみたいな、一番最低の1パックでいけ。あの、5個入りかなんか。